キャットレンジです。いつもご視聴ありがとうございます。本日は、直流電流、DC と、交流電流 AC との、あの発電の違いについて、簡単ではございますがご説明させていただきます。よろしくお願いいたします。私たちの日常では直流と交流使われていますが、小学校の時モーターを作ってモーターを回転させますと、まあ、理科の試験の時、豆球が作ったやつですが、こちらの方は、直流、DC です。DC と、AC、まあ、交流と、直流と交流との違いというのは、この、静粒子とブラシとの、ポジションの違いによって、発生の、が違ってきます。それでは、まず、直流から実験を行いたいと思います。こちらの手回しの、発電装置です。こちらの方、ガッテン大人の科学の、電子ブロックのミニで、直流が、DC が流れますと、こちらのグリーンの、ダイオードが光ります。それでは回します。で逆にこれ回しますと電流が逆に流れますのでレッドの方が光ります。本当に。このポジションが、直流、電流、DC の発電の、静粒子とブラシのポジションです。このブラシのポジションを、こちらにして、こうしますと、交流が発生します。こちら、グリーンとレッドが交互に点灯します。逆に回します。まとめますと、非常に大雑把で申し訳ございませんが、DC、直流電流、直流電流の違いと交流電流の、モーターにおける発電の違いですが、静粒子とブラシのポジションが違うだけで、こちらの方は、こちらプラス、ゼロ、マイナス。こちらの方は DC で、直流が流れます。AC の方は、交流の方は、プラス、マイナスの方を、こういうふうに波を打って、電気が流れます。非常に簡単ですが、以上です。Thank you.